最初は奇妙だと思っても見慣れてくるとだんだん可愛く思えてくる。そんなことってあるよね。マリオシリーズでおなじみパックンフラワー、クリアなプラン、僕のスマブラのメインキャラでもあるんだけど、なんと任天堂スイッチ2チャットライブ対応カメラに。これ可愛くない？おー、首を曲げて自由に角度を変えられたり、口を閉じて物理的にカメラオフにできるのも良き。これでスイッチ2の TikTok ライブをしたいと思います。